じゃあこのスキルバトルね、やっぱこれがね、プエテツ2の魅力みたいなのとあったからさ、これどうなんだろう、 e スポーツで出てくるのかな、スキルバトルとか。e スポーツこんなん成立するのかな。じゃあスキルバトルやってみましょう。で、ちょっとね、さっきね、チーム組んどいて、HP がね、なんかね、結構重要で、このね、HP、初期のね、この93や101ってあるじゃないですか。260のを使わないと、多分ね、まあ、なんかこれ、多分、すごい今、差が出てるね。チームレベル10。そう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 。だからこのレベル差がありすぎると、一発で、ワンパンされちゃいます。ちょっとね、一回、お見せします、これ。他の実況者でもやってたんですけども、他の実況者もやってたら死ぬほど見た光景と思いますけど、やらせてください。チームレベル1と1の対決します。1ですよ。皆さん信じられないと思うんでね、それをね、解くと見よう。はい、ドン。テトリス。はい、3列目始まるよ、んで。あ、そっか。相手がぷよぷよだから、まだ終わんねえのか、すぐには。もうね、この時点で勝負決まってはい。ほらね。HP がなくなったらいいんだけどさ。これ他の実況者も知るほど見たぞ、この光景。ということで、まあミラーにしますか。HP260 であるからね。どうなんだろう。これでちょっといい勝負になるのかな。じゃあ行きましょう。S と S になっちゃった。さあ。こうなるとね、わかんないかもしんないからね。ちょっとこれはさすがにやってないね。さっきの、なんか一撃で終わるのは正直ね、自分がオフ、ちょっとね、収録前にちょっとやったんだけど、それでびっくりした。あー、危ないー。よく耐えたねー。なるほどね。向こうが先に仕掛けてきたわ。まさかの。そうやね。もしかしたら俺、これよりさ、普通に先に攻めた方がいいのかもしんないね。うおい！DT 法って強いね。スキルの中には、こちらですね。地形出現。S のね、スキルで地形出現すると、アイミノが来た瞬間にこれができるんですよ。だから、多分もしかしたらこれだけでも終わってたかもしれないね、初めのうち。そう、S のこれはさ、地形出現が普通に強くって。ここも、見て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 、ほら。コントローラーに慣れてないからさ、まだ俺。この暴れ回る。もう、暴れん坊将軍すぎるコントローラーをね、制御できるから、ほら。ソーラじゃねえんだよな。コントローラーきつ、いや、コントローラーのせいにしました、今。またコントローラーのせいにしとる。多いなぁ、コントローラーのせいにする今日は。いつもに比べて多いぞ。勘弁してほしいなぁ。良くない実況者ですよ。あ、こうやってどんどんダメージ与えていくんだね。ねえ、やっぱり、今もったいないなぁ。まあ、いっか。はい、Tスピンダブル。ね、もう終わりかな？終わりでしょう。もっと長い戦いにしたいけど、すぐ終わっちゃうよ、これじゃ。初心者理解できないよ、これ。というわけでね、スワップですね。これはまあ、プヨテト1の頃にもあったね。プヨプヨと、テトリスが交互に、秒数でね、入れ替わるゲームです。私はプヨプヨがね、結構壊滅的なことで有名なんで。そうだね。友人とやるときはまあそこそこできてるかなレベルで、ちょっとできる。なんかちょっとなんかできるんだなみたいで終わっちゃうレベルなんですけど。で、だからこういう風に積んどいてさ。で、まあ連鎖待ちみたいな。まあ2連鎖でいいや。さあ、見て、またスティックでやっちゃった。スティックでやっちゃうと、こういう風になっちゃうんだね。スティックでやっちゃうと開幕さ、もうブレてるもんね。そうだな、辛いな。辛いな。俺、スティックでやる癖が残ってるな。さっきまでスティックやってたからさ、プルプル買った瞬間ガクンってなってったもんね。あ、プルプルじゃない、テトリスだ。テトリス買った瞬間ガクンってなってたもんな、今。どう見ても。いい3列目ができました。で、なんかこう、なんか勝手に結構消えてるんですけど、まあこれはさっきの、終わり際でね、入れ込んどいたやつですね。赤欲しいね。赤がね、この辺りで欲しいっすよね。で、よし、ここや、行こう。1、2、で、3連鎖いったー！よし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 。いや、向こうもでも結構やってんな。向こうも結構やってたぞ、今。普通に、向こうもかなりやってたね、今。マジか。さあ、行けますかね。行ってみる？やってみる？2、3、
4、5、6、間違えた間違えたな今。なんで今入れ替えちゃったんだろう。入れ替える必要なかったでな。いや、今のもったいない。さあ、このね、崩れた地形。おい、何？なんでああなった？あいつなんでああなった？あ、でも、でかいかも。コンピュロプープーって意外と強いから、コンピュロプープーすごい強いからさ、それを今、ここで封じ込められたんでかくない？よし、ここのあたりで。1、2、あ、スワップコンボ入ってんね。スワップコンボ入ったね、地味に。あんなのこれ。で、テトリスが入れといて、ちょっとね、掘りつつ、自分はテトリスをね、主軸に、やっていかないとダメだから、そのテトリスで結構頑張るんだけど。テトリス主軸にやってって、よし。さあ。一回、これ消しといて、あ、スワップコンボ来るね。やばいな。ちょっと待って、スワップコンボ来てんだけど。やばいなぁ。来るかなぁ。耐えろ。1、2。あ、消えた。こっちに来てる分全部消えた。ラッキー、ラッキー、ラッキー。よく頑張った。終わりながら。自分で自分を褒めてあげたい。自分で自分を褒めてあげたい。なんか、やばいやつじゃん。やばいやつになってんぞ、今。プーデュート界隈で一番やばいやつとして認識されちゃうじゃん。それ。ねー、いやでもね、このコントローラーに慣れるかどうか分かんねえからな。よっしゃー、オッケー。だいぶやったね、今。てか、あれはスワップコンボを狙うべきだったんだけどな。なんで自分で、どっかどっかやっちゃったんだろう。いや、スワップどうなんだろう。プーピーがね、一応、まあ、プーテトのおかげなんか知らないですけど、そこそこプーピーは理解できるようになりました。昔はね、プーテトのね、プーピーをね、全然理解できなかったから、まあ、成長したのかな、その分はね。はい。3連鎖とかはね、考えれば組めるようになったんですけど、さっきは全然組めてないですね。組めるようになったんですよ。組めるようになったけど、特定の条件下なんで、僕が組めるのは。ちゃんと条件が成立してないとね、組めないんですよ。そのレベルなんですよね、所詮、やっぱり。よし。あれ？これか、待って。やられる寸前だったんかい。ぷよぷよからか。ぷよぷよもね、できんくはないけどってレベルなんですよね。一応ね、なんかそれっぽく、それっぽく積むことはできるんですけど、それっぽくね。ただし、同じぷよぷよ相手だと、向こうの方が先に大連鎖できて、結局僕の積みって何だったんだみたいな。すべての努力を無駄にされる。社会人と同じでね、すべての努力をね、無駄にされるんですよ。そうそう、社会人と同じ。ね、頑張っていけばね、すべての能力をね、すぐに無駄にされるのよね。じゃあ、ここはね、DT を狙っていきましょうよ。DT もね、別に使えるからね。まあ大丈夫か。回ってくる、回ってくる。愛が、愛みの来てる、愛みの来てる。よかった。で、行こうかな。一回出とこうね。次のうちに。OK!入ったねー。よくギリギリ。で、やっぱ、ぷよぷよをね、向こうのぷよぷよを削りたかったもんで、急いで入れましたね。いや、刺さったねー。大丈夫でしょ。まだ。あ、でも入っちゃうのね。それ。さあ、このあたりでそろそろ。あ、でもこれだと意味ないね。これは意味ない。ちょっとねー、お邪魔ぷよが邪魔ですね。ちょっと個人的には。え？DT って強いね。というわけで、これパーティーモードっていうやつで、これはね、今こうやって降ってきたこれがアイテムなんですよ。アイテムブロック？そう。これはね、単純に、相手を詰ませたら勝ちなんじゃなく、相手より高い得点を出すっていうゲームですね。はい。得点を出すゲームなんで、まあ、相手を邪魔する意義はもちろんあります。全滅すると、ダメになると、ああ、これこれ。で、ダメになるとね、スコアが半分になるっていう仕様なんで、もちろん詰ませる意味はあります。ただし、できればテトリスとかを連打して、得点を取っていきたいっていうのがね、まあ、それがやり方ですかね。得点をね、できるだけ意識して取っていくっていうのが、一応やり方にはなるんですけど、だからテトリスをね、できれば狙っていきたいんですけど、あんまり欲張るとね、そのアイテム、さっきからね、ちょこちょこ出てるこのアイテムで逆にやられちゃう可能性。お世話あるんだね。俺今人が
だよ、人が話してんだよそういうゲームなんだよな人が話してんだからさそれ4人分来るからな、いつ理想通り詰めるわけもなくなさあ攻撃カップ、そうそうそう、こういう風にね、いかに 相手に高い得点を出しつつ自分がやられないかっていうゲームですよね。あ、なんで今こうなったの、あれなんで今、なんか今あいみのがそんな横に広がってるのはなんでなの、あいみのなんで横に広がってんだなんで今お前さ平べったい人生を生きようとしてんの、平べったい人生を生きようとしてるあ、でもなんか次々とみんな倒れてくね、チャンスだよこれ、むしろ自分がね勝てるチャンスではあるから、それは。いやーでもね、自分もねかなりヘマやらかしてるからね。うわ、なんでここ消えねえんだえ、なこれアイテムブロックをね、テトリミノ合ってるね、テトリミノに換算されるからさ、すげえねやりづらい、変な風に残っちゃうっていうのがあるから、変な風に残るんだよねこれ、消えた時に。それが結構消し方としてはね、結構乱される、うん、乱されるからね、スピードアップはね正直ねあんまり意味ないんだよね、コンピューターで相手はコンピューターでだから掘っていく優先にしたいんですけど、なかなかね掘りづらいんですよね、相手のブロックが来ちゃうから。回転禁止、あ、やべえ、俺もだ、あーよかった、そんなに長くないんだ回転禁止回転禁止は強すぎる。掘っていきたいところですね、掘っていこう、生存重視、1位なんで僕今のところ現在1位だから、死なない方が優先になるよな。さあ、あと残ってないよ。これうち逃げ切るかな。あ、どうだ、え、お、あ、勝った結構余裕に勝ってんな。やっぱり S が一番なんだな。